はい、皆さんこんにちは。今日はですね、桜の撮り方ご紹介していきたいと思います。まずはですね、桜を撮るときっていうのは逆光で撮るのがポイントなんですよ。桜を撮影するときの場所選び、それから桜の木をどこから撮ったらいいかってわからないじゃないですか。で、どっから撮った方がいいかっていうと、まずはポイント1つ目、これは桜の木の外観から撮るんじゃなくて内側から撮るんですよ。木の幹を背中に向けて、自分の真上から桜の木の枝がわっと舞い降りてくるところをまず探します。で、そこを広角レンズをつけて壮大な景色を撮るわけですよ。木の内側に入った時に上からね、太陽の光が差してくるわけですよ。そういうね、光場を一緒に入れたりなんかして撮影するとすごい印象的な写真が撮影することができるんですよね。もう一つ、この望遠レンズあるじゃないですか。この望遠レンズっていうのはどういう時に使うかっていうと、桜の花びらって一個一個がちっちゃいですよね。それがまとまってるからすごい壮大なお花になったりするんですけど、一部の花びらに光が透けているところ、これってものすごい綺麗なんですよ。ここを撮るときに広角だったりとか標準レンズだと全然寄れないんです。そういう時にこの望遠レンズを使って、その光が透けているところをまず目で探します。探したところ、うわあったって思ったら、このまず望遠レンズで画面いっぱいに写してあげましょう。透過光って言うんですけど、光が透けてる感じを撮影するには画面全体の明るさを少し明るめに写してあげてください。そうすると光が透けてる様子だったりとか花びらのね、質感っていうのがよく出るんですよ。こういうのを写し出すには望遠レンズがおすすめです。今は木が1本だけです。でも桜並木ってあるじゃないですか。多分皆さんが住んでる近くにも桜並木の場所って公園だったりね、そういったところたくさんあると思います。こういうところで写真撮るときって、桜並木があったらどっから撮っていいか分かんないじゃないですか。で、あんまりね、変にこだわりすぎない方がいいんです。どうしたらいいかって言ったら、まずは桜並木、真ん中に道路があって両側に桜が並んでるわけですよ。道のまずど真ん中から撮る、道のど真ん中から撮るっていうのはなんでかって言ったら、これシンメトリー、要するに左右対称、これが重要なんです。右も左も左右対称になっているような情景をど真ん中から撮ってあげると、画面がシンプルなんだけども落ち着いた雰囲気が撮れます。やっぱり桜って日本ならではの花じゃないですか。日本の情緒を出したいですよね。そういう時にこの落ち着いた撮影の仕方で撮ってみてください。それから3つ目、桜撮り行ったけど行ったら終わってるじゃんっていう場所ありますよね。桜が終わってるから写真撮れないじゃないんですよ。どうしたらいいかっていうと、桜の花びらが足元に落ちてますよね。その落ちてる花びらを撮るわけですよ。で、どうやったら作品的に撮れるかって言ったら、まずは露出を下げる、画面全体を暗くしてあげると、花びらのこの鮮やかなね、ピンク色が浮き立ってきます。背景の選びのポイントとしては、明るいコンクリートの上じゃなくて、ちょっと少し暗いところをまず選んであげる。雨上がりなんかもいいですね。花びらに水滴なんかもついてしっとりした感じも出ますから、その時にしゃがんでちょっと少し暗めに撮ってあげるっていうのがポイントです。単焦点レンズっていうのがあると、一箇所にピントを合わせて前後のピントがボケるっていうようなものがあります。そうすると落ちてる花びらの中でも一部分にね、ごめん、もう一回だ、ね、集中力切れちゃったね、落ちてる花びらの中にも少しね、もう汚れちゃってるものとか、まだ落ちたばっかりの花びらがあったりだとかします。そうすると落ちたばっかりの花びらの方がやっぱ綺麗なわけですよ。そういうものにピント合わせて他をぼかしてあげると、すごく印象的なね、この花びらを見せたいんだっていうのがよくわかる写真が撮影することができますから、単焦点がおすすめかなと思います。ぜひね、皆さんカメラを持ち出して近くの公園、足元、いろんなところに春は被写体が転がってますから、まずは桜の写真撮ってみましょう。ではまた。